それでは1時となりました。発表時間は30分です。それでは吉さんを拍手でお迎えください。Python で公的統計 API のオープンデータ活用というタイトルで発表させていただきます。はじめに自己紹介します。株式会社マネーフォワードというところで Python でデータ分析などをしています。 Python は2017年初参加して今回初トークです。FinPy という金融と Python のコミュニティによく出没しています。次回黙々会が10月29日なので、もしよろしければご参加ください。ファイナンシャルプランニングが社会保障に興味があります。 Python で自分の確定拠出年金の資産配分を決めたり、自分の家計の分析をしたりしています。趣味は読書や旅行です。 SNS をフォローいただけると嬉しいです。少しだけ会社の紹介もさせてください。株式会社マネーフォワードですが、法人向けにバックオフィス含め SaaS 事業と、個人向けにマネーフォワードミーという家計簿アプリを提供しています。ノートでデータ活用の事例を紹介してますので、よかったらご覧ください。よくある正し書きです。この資料に記載された情報は個人が作成したもので、所属組織が作成したものではありません。資料は近日中に公開します。70ページ以上あります。巻きで発表します。気になる箇所は動画でスロー再生ください。発表中ちょっと咳をするかもしれませんが、事業がありますのでご理解ください。はい。このトークはライブラリーのリクエストとパンダスを利用したことがある程度の知識で十分な内容となっています。発表コンテンツはこんな感じです。午前中、西内先生のご講演の後のトークというところで、統計分析に使うデータ取得の実践編として聞いていただけると良いかなと思います。さて、いきなりですが、公的統計に関する発表というところで、日本の統計に関するクイズから始めたいと思います。クライアントや上司から質問されたと想定して考えていただければと思います。1問目、日本の人口約1億2000万人強という数字は頭に入っている方も多いかと思いますが、では生産年齢人口とそれ以外の人口、どちらが多いでしょうか。2問目、このパイコンに参加されている方は IT 系の企業の方が多いかと思いますが、日本の企業数は情報通信業と医療福祉業、どちらが多いでしょうか。3問目、数年前に少し話題になったのですが、60歳から69歳の平均貯蓄額は3000万円を超えているでしょうか。4問目、平均的な家計で交通費、水道、光熱、共用娯楽のうち、2020年今年の1月から6月と2年前と比べて増えた支出はどれでしょうか。はい、ちょっと後のスライドは使えているので、投票などはせずにすぐに次に行きます。はい、正解は最後までこのトークをお聞きいただければと思いますが、1問目は人口推計、2問目は経済センサス、3問目は家計調査の統計を使います。4問目だけ先に答えを出してしまうと、光熱水道費は増加して、共用娯楽費、交通費は減少しています。もう少し詳しく世の中の変化をデータで見ていきたいと思います。2020年以降、コロナ禍でテレワークであったり、イベント自粛といった生活の変化がありました。この PyCon JP 2020-2021 もオンラインであったり、小規模会場になりました。今年はここで発表させていただいているというところで、本当にスタッフの皆様に感謝申し上げます。さて、下のグラフですが、家計支出の共用娯楽が青の線で、光熱水道費が赤の線で、交通が緑の線で、新型コロナの重症者数を紫の棒グラフで2018年以降の推移を表しています。期間を通じた支出の平均線を薄い色で引いています。2020年以降、やはり旅行などを含む共用娯楽費であったり交通費がほぼ平均線の下回っており、減少していることが視覚的にも見えていきます。ここで、共用娯楽費であったり支出額は総務省の家計調査、COVID-19 の重症者数は厚生労働省のオープンデータを使って、公的オープンデータを使って可視化しています。公的統計やオープンデータを見ると世の中のいろんなことが見えてきそうです。じゃあ、そもそも公的統計やオープンデータって何であったり、公的統計やオープンデータでどんなことに使えるのであったり、公的統計やオープンデータで簡単に使えるのというところが気になってくるかと思います。データの扱いは結構大変なことがあります。じゃあ何とかしてよというところなんですが、今回このトークを選んだという理由として、会社でも公的オープンデータを活用するケースが出てきており、公的統計の収集から加工までを効率自動化したいと思っていました。
その際 Python ならデータの取得から集計分析まで一気通貫で扱いやすいというメリットがあります。このトークでは公的統計に関する知識であったり公的統計 API を Python で扱うノウハウを持ち帰っていただければと思っています。それでは本編入っていきます。そもそも公的統計オープンデータとはですが、一応ちゃんと日本国政府が統計法などで定義をしています。公的統計は国の行政機関、地方公共団体などが作成する統計で、合理的な意思決定を行うための基盤となる重要な情報と定義されています。一方でオープンデータは二次利用可能で機械判読に適していて、無償で利用できる形で公開されたデータと定義されています。国の行政機関や地方公共団体などが、すなわち公的機関ですが、どんなところがあるかというと、国内外政府の省庁や国際機関が該当します。公的機関が作成している公的統計でどんなものがあるのであったり、統計データはどこで取得できるのであったり、どうやって取得できるのといったところをここから見ていきます。まずは世界と米国の公的データです。発表ではさっと流し見しますので、詳しく知りたい方は資料を公開したらご覧ください。世界の公的データ、まず一番大きなところで挙げるのは国際連合です。国連ではいくつか機関がありますが、世界の人口統計などのデータを CSV であったり API で提供しています。国連以外だと OECD であったり EU がユーロスタットというサイトで CSV や API のデータを提供しています。アメリカ合衆国には統計局という統計を専門とする政府機関があり、米国の主要な統計を CSV であったり API で提供しています。統計局以外だと FRB がフレットというサイトで経済データを提供しています。じゃあどうやって取得するのというところですが、外国政府であったり国際機関の一部のデータは Pandas データリーダーでサクッと取得できます。Pandas データリーダーはさまざまな公的データや市場データを Pandas のデータフレーム形式で取得できるライブラリーです。使い方は簡単で、インポートして、1行で、Pandas のデータフレーム形式であったり、シリーズ形式で、取得できます。例では FRED から金融のデータを取得したり、OECD から各国の労働組合のデータを取得したり、しています。続いて日本の公的データです。日本にも統計局があり、総務省統計局が ESTAT という政府統計ポータルサイトで CSV であったり API を提供しています。最近だとデジタル庁がオープンデータのデータカタログを整備しています。その他地理情報であれば国土交通省であったり、経済情報であれば日本銀行などがデータを整備しています。法人情報は経済産業省が GBiz Info というサイトであったり、あるいは国税庁がインボイスの公表サイトで CSV や API を提供しています。ここからメインの日本の公的統計 API の話です。先ほどちらっとご紹介した eStat、 日本の統計が閲覧できる政府統計ポータルサイトですが、API 機能があり、テーブル数で約20万件程度のデータセットを提供しています。利用にはアプリケーション ID が必要です。アプリケーション ID は利用規約に従って取得してください。クレジット表示を忘れないようにしましょう。API 時には利用時にはサーバーへの思いやりが大切です。短時間における大量のアクセスは禁止行為と書かれています。ご注意ください。ちょっと補足で、本発表で事例でメインで利用する統計が家計調査です。家計調査は全国約9000世帯の方々を対象に家計の収入支出、貯蓄負債などを毎月調査している統計になります。それではいよいよ API でデータを取得しています。リクエストのライブラリを使います。まずはアプリケーション ID と StatID を設定パラメータに設定します。そうすると戻り値は JSON の深いレコ構造になって返ってきます。エコ構造の中身を見ていくと、データそのものはバリューというところに入っており、ノートに欠損値などの情報が入っています。メタデータはクラスインフ以下のクラスネーム ID というところに入っています。バリューに格納されたメインの統計データを Pandas のデータ形式で読み込んでみます。バリューだけでは列名も値も数字の羅列でそれぞれが
の列が何を表しているのかが全く分からない状況です。また、別の値の列はこのドルマークになるんですが、数値ではない特殊な文字が紛れ込んでいます。悩みどころとしては戻り値の JSON が深い列構造になっていたり、バリューだけではそれぞれの列が何を表しているのか分からずメタデータが必要だったり、値の列を見てみると数値ではない欠損と思われる特殊文字が複数だったり、そもそもスタッドデータ ID 統計表 ID の調べ方が分からなかったり、その他いろいろあります。メタデータの紐付け方ですが、バリューの各属性のメタデータはクラス以下に仮想に保持されており、値のメタデータのクラス、バリューの列と紐づくネーム、ID、ID の意味に相当するネームがあります。メタデータのクラスは、バリューの各分類、カテゴリーの数分だけ出力されます。属性の列として、コード、名称、階層、単位、親コードなどがあります。バリューのカテゴリー01列と ID が、カテゴリー01のクラスのコード列を紐付けることでメタデータと、結合することでメタデータと紐付けることができます。はい、話してても結構ややこしいです。欠損の特殊文字はノートというところでどのような種類があるかとその意味を調べることができます。スタッドデータ ID、 統計表 ID で欲しいデータが探せます。 eStat のデータベースから検索ができます。間違いやすいですが政府統計コードではなく統計表表示 ID になります。さて、公的統計で簡単に使えるのというところですが、これまで見てきたようにデータを加工するのは結構大変です。そこでライブラリを作りました。 PIP でインストールできてインポートして1行でデータの列名もデータの値もメタデータが紐づいた形で出力されます。 GitHub にサンプルノートブックをアップロードしてますのでよかったらダウンロードして使ってみてください。今日一番大事なところでもう一度言います。一つだけこの発表で持ち帰るならこの2行です。左側のこれが右側のこれになります。日本の JP のデータを Python で取得するライブラリーということで JP データリーダーと呼んでます。 Pandas データリーダーとほぼ同じ使い方で簡単に使えて悩みどころが全部解決します。Pandas データリーダーの3種類のデータ取得方法とほぼ同じ書き方で取得できます。また Pandas データリーダーとほぼ同じライブラリの構造にしています。 eStats の各種、API に対応しています。Get メソッドにほぼ対応しています。20万件以上ある統計表情報もスタッドリストリーダーで取得できます。ただ20万件あるので時間がかかります。ただできていないこともいろいろあります。 eStat と GBiz インフォから作ったので国税庁など他の公的データにはまだ未対応です。テスト、ドキュメント不十分な点がまだいろいろあります。プロポーザルで発表日までにライブラリー化して紹介しますと書いてしまったので採択いただいてから急ピッチで作りました。今回初めてライブラリ作ったので至らぬ点が多々あるかと思いますがご了承ください。はい、せっかくなので、作ったライブラリでデータを取得していきたいと思いますが、公的統計で何が分かるのというところで、世の中について知りたいときであったり、自社と世の中を比較したいときに公的統計が役に立つと思います。冒頭で日本の統計に関するクイズをしましたが、再度、確認すると1番は人口推計、2番は経済センサス、3番目と4番目は家計調査のデータで取得できます。ちょっと時間確認させていただいて時間があればジュピターで見ていきたいと思います。
っぱりそこもあるし、まず1問目が日本の人口で生産年齢人口とそれ以外どちらが多いかですが、人口推計のデータを見たいとき、ちょっと文字が小さいですが、まず2行でデータを取得します。すると、まあ、こんな感じでデータが、取得できます。で、取得したデータに対していくつか条件付けをしています。で、条件付けをした上で生産年齢人口とそれ以外の人口を計算すると、まあ、こういった形で正解データ、正解の数字を得ることができます。コードはアップロードしてますので、実際に手元で確認していただければと思います。次は経済センサスで、日本の企業数が情報通信業と医療福祉業でどちらが多いかですが、経済センサスの場合はちょっとデータ数が多いので、目安として10万件以上の場合には一旦メタ情報を取得して分割して必要なデータのみを取得するのをお勧めしています。まずメタ情報を取得するとデータ数として180万件以上データがあります。で、まあ、そのうちメタ情報で条件指定をしてですね、ちょっといくつか条件指定をしてあげて、でデータを取得するとこういった形で、経済センサスのデータが取得できます。で、クエスチョンが日本の企業数で情報通信業と医療福祉業どちらが多いかですが、このような形で上限指定してそれぞれの数字を得ることができます。で、さらにもっと細かく見ることができまして、特に経済センサスの場合には都道府県別であったり売上別であったり従業員数別といったデータも取ることができます。例えば先ほどの情報通信業と医療福祉業を都道府県別で見ていくと、まあ、青が情報通信業でオレンジが医療福祉業なんですが、情報通信業は東京に集中していて、まあ、他の県だと医療福祉業がそんなに変わらず多いなというところが見えてきます。はい、今回のパイコンではかなり地理情報系の発表も多いかと思いますので、なんか合わせて使っていただけると良いかなと思います。と家計のところからまた手元に戻ります。すいません、ちょっと一旦。家計調査の貯蓄負債も同じような形でコードで取得することができます。最近ですが、イーサットの統計表 ID で欲しいデータが探せます。この統計が見たいというのを言っていただけたら、質問の際などにデータ取得から可視化までその場でお見せすることもできるかと思います。事例を続けていきます。冒頭の例のように複数の公的データを組み合わせることで関係性を可視化することができました。で、まあ、時系列データで見ていくと前年同月比が見にくいような場合もあるかと思います。まあ、共用娯楽費について各年同月比で見方を変えてみます。2020年の緑線と2021年紫線はほぼほとんどの月で2019年よりも下の質が低調になっています。で、今年2020年はコロナ前に近い水準に戻ってきています。で、まあ、水道光熱費も同じように見ていくと2020年黄色の線は水道光熱費が増加しています。インフレなどの家計への影響のといった世の中への数字が見えてくるかと思います。公的統計何が分かるの2つ目ですが、自社と世の中を比較したいときに公的統計は使えると思います。冒頭マネーフォワードの例では法人向けのサービスがあると、法人向けと個人向けのサービスがあるというところでしたが、例えば会社の場合
新規事業を検討中だけど市場規模はどれくらいあるかであったり、来期の戦略を立てる上で市場全体に占める自社の法人顧客数や業種の偏りを把握したいけど、そもそも全国で業種別の企業数が何社あるかであったり、そういった時は先ほどのように経済センサスで企業の産業、都道府県、従業員規模、売上ごとの企業数の内訳が調べられます。個人の場合、ネットでお金と一緒に検索されやすいワードにキーワードであったり、QA サイトなどを見ると、お金の使い方みたいなのが出てくるんですが、そういう人は、そういうところが気になる方もいるかと思います。ということで、今回自分のマネーフォワードミーの支出割合と家計調査を3マップで比較してみました。さすがに自分の支出の金額は隠しています。左が家計調査で、右がマネーフォワードミーの、私自身の支出になります。左側の、紫部分、給与所得者の場合には社会保険料など給与から控除されている項目がミーに反映されていなかったり、あるいは右側で、まだマネーフォワードミーの場合はうまく分類されていない未分類の項目もあります。自己紹介の際に趣味が旅行と読書という形で紹介させていただいたんですが、家計調査の旅行は教養娯楽費の中であったり交通費の中に含まれています。で、自分の旅行がこの小さな資格なので、ここ数年旅行に行けてないなというのが、家計の支出からも見えてきます。一方、読書の方ですが、書籍は家計調査の方がこの小さい枠なのに対して、自分の支出を見るとこの大きな資格になっているので、家計調査の平均の支出よりもはるかに多いなというところが見えてきます。ちょっと余談で、家計に関する個人的な考え方ですが、お金を使っていることには自分の大切にしていることが表れていると思っています。お金のデータを見て比べることで自分が大切にしていることが見えてくると思います。そうでないならお金の使い方を変えていく必要があります。お金のデータを見ることで何を大切にしたいかを問い直すことができると考えています。ちなみにですが、マネフォワードミーのプレミアム会員は家計簿のデータを CSV でダウンロードができます。個人向け API はないです。家計調査と比較するツリーマップもないです。もし欲しい方がいれば、自分用に作ったマネフォワードミーの CSV を可視化するようなコードでよければ共有できるように整理したいと思います。データ取得は簡単になったので、活用レベルを上げたい、そのためにもっと事例が欲しいであったり、いろんな統計データや他の社内で外データを組み合わせて使いたいであったり、公的統計の今後の取り組みはどこでキャッチアップすればいいのといった意欲が湧いてくるような方もいらっしゃるかなと思います。そこで、総務省統計局の方に突撃インタビューして、公的統計の推しポイントを聞いてきました。大きく3つ挙げます。1つ目がイースタット統計 LOD、 2つ目が公的統計とビッグデータのほか、3つ目が、活用事例です。1点目がイースタット統計 LOD です。リンクトオブデータ LOD は簡単に言うと、他へのリンクを入れたデータです。イースタット統計 LOD はオープンデータの5段階の最高ランクである LOD で統計データを一部提供しています。ランクの2段階目がコンピューターで処理可能なデータで、ツイッターで河野大臣が機械判読可能にするためのデータの表記法を統一しますということをつぶやいて、大きくリツイートされてました。で、まずはこれが大事です。5段階目が他へのリンクを入れたデータで、よりオープンに、より横断的に使いやすいデータを目指されています。いくつか詳細を入れています。公開したらご覧ください。2つ目は公的統計とビッグデータの保管です。ビッグデータとはあくまで政府の定義ですが、多種多様の民間企業が保有するデータと定義されています。ビッグデータの特徴として即時性が高いやったり、一方デメリットとして企業が保有する情報で偏りが存在する場合が多いといったことが挙げられます。公的統計とビッグデータは互いに代替することはできないものの、互いに補完し合うことで高め合う関係を構築することが可能というふうにおっしゃっていました。公的統計とビッグデータの今後の取り組みについては、統計改革推進会議などでウォッチすることができます。最後は事例です。統計データ活用事例として、統計データ利活用センターのデータスタートで事例が紹介されています。過去には内閣主催のコンテストも開催されていました。この発表をきっかけにアイデアソンなどやっていきたいなと思っています。
最後です。まとまらなかったのでまとめはないのですが、よかったら GitHub にスターいただけると嬉しいです。一緒にアップデートしてくださる方も歓迎です。公的統計を使ったアイデアさんなど面白い事例を作りたいと思っています。家計調査や公的統計の分析例をあまり載せれなかったので SNS で発信していきます。はい、以上で発表終わります。ご清聴ありがとうございました。発表ありがとうございました。スライドに質問が上がっているようですので、いくつか質問をさせていただきたいと思います。まず一つ目です。オープンデータ初心者が初めに触るのにおすすめのデータはありますか、とのことです。そうですね、人口統計などは、先ほど紹介させていただいたんですが、データ数としても少なくて使いやすいデータになっています。あとは身近な例から始めるのがいいかなと思ってまして、家計調査などは比較的身近な例かなと思いますので、ちょっとデータ数として多い場合にはデータを、絞った上で抽出して使っていただけるといいかなと思っています。はい、ありがとうございます。続いての質問です。ライブラリ化する際に苦労した点を知りたいです、ぜひコントリビュートしたいです、とのことです。ありがとうございます。そうですね、苦労した点、ちょっとコードもご覧いただきながら、すいません少々、これ相当長いコードになっているんですが、結構パンダスデータリーダーを最初に読んだ上で、コードリングした上でこの、ライブラリ作り始めました。でやはりその真似したパンダスデータリーダーもかなりいろんな API に対応しないといけないので、 API ごとに作り込みがあったりしていて、そこが苦労した点です。で、ちょっとそれ他いろいろあるのですが、おまけでコード読んでいた方にこれ意外と知らなかったいいねと言われたところを紹介すると、JSON を読み込むためのコードで、パンダスの中に JSON ノーマライズというコード、メソッドがあるんですが、これは JSON 読み込む際に便利な機能かなと思います。はい、一旦、はい、この感じでお願いします。はい、ありがとうございます。続いての質問です。 PDF や Excel で公的データが公開されているときの対処法はありますか、 DF とかにしたいです、とのことです。ですね、一旦今回は、API でデータを取得できるものを対象にします。ただやはり PDF、 まだ PDF だったり Excel などのデータは、多いので、正直その際の対応方法は、Excel 用のリーダーはPandasにもあるのと、あとは PDF やったら PDF マイナーとかでやっていただくしかないのかなと思っています。はい、ありがとうございます。続いての質問です。今日の午前の話にもつながりますが、統計データからグラフを作成してパワポに貼るまでの手順、どのようにやっていますか、とのことです。あまり今パワポに貼るという作業を、していない。Google サイドとかにこのような形で貼ってるんですが、なんかちょっと効率化するようなものは今のところ私の方ではあまり存じ上げないです。はい、ありがとうございます。続いての質問です。リンクとオープンデータはまだまだ広がっていないと思いますが、使い方にどのような事例がありますか、とのことです。そうですね、ちょっと今回あまりリンクとオープンデータ事例載せられなかったのですが、一応こういった形でデータ取得できるようになっていまして、で、SDMX だったりといったのはもうライブラリが Python で適用されているので、それでデータ取得して使うことがスパークルとかですねできますと。でちょっとやはりまだまだここは今後整備する整備いただく必要があるのかなと思っているところではあるので、私の方で事例とかあまり紹介できないんですが、統計局の方にすごい期待したいなと思っています。すいません、こういった回答で。はい、ありがとうございます。続いての質問です。
JPY データリーダーが現在は 0.0.4 ですが、今後どのようなアップデートを行う予定ですか？ 1.0 ではどのような状態になっていますか？とのことです。まだ 1.0 のイメージはついてないんですが、先ほど紹介したように、公的統計の API いろいろありまして、eStat 以外にも GBiz インフォであったりはかなり法人データが充実していたりするので、GBiz インフォであったり国税庁のデータなどを API で取得できるようにはしたいなというふうに思っています。で、一つは取得先の拡張というところと、あとは結構 eStat のデータを収集してその後加工するというところもいろいろ工夫する、まだまだ工夫できるところがあるなと思っているので、そこを改善していきたいと思っています。はい、ありがとうございます。スライド上は質問が残り2問となりますので、質問が終わりの方はこの間に書き込みをお願いいたします。続いての質問です。東京都オープンデータハッカソンが去年今年と開催されています。イベントとコラボレーションするといいと思います。とのご意見でした。ありがとうございます。ちょっと結構私も把握してないものがたくさんあるので、ぜひいろんなところとコラボさせていただきたいなと思っています。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。では、スライド上最後の質問になります。先ほどの質問の追加ですが、コントリビュートは受け付けていますか？とのことです。はい、ぜひ受け付けていきたいと思います。私もあんまり今回初めてライブラリ作成させていただいて、どういうふうに開発していけばいいのかというところがわからないところも多いので、ぜひそういった形でコントリビュートを受けながら進めていければなと思っています。はい、ありがとうございます。ではスライド上質問以上となりますので、よしさんのトークを終了いたします。発表ありがとうございました。ありがとうございました。質問がある方、また直接お話ししたい方は廊下ホワイエでお話しすることができます。スピーカーも移動いたしますので、壇上周りには集まらないようご協力をお願いいたします。また本日のパーティーに参加される方向けのお知らせになりますが、受付が開始されております。この会場の受付にて抗原検査キットを配布しておりますので、そちらでお手続きの方をお願いいたします。またスポンサーによるブースがございますので、そちらもぜひ訪れてみてください。スポンサーブースのシールラリーにもご参加いただけますので、ぜひよろしくお願いいたします。以上です。ありがとうございました。